こんにちは。2019年3月29日です。美唄市にありますピパの湯油林館というところにやってまいりました。今日はここで入浴させていただきまして、この駐車場で、車中飯を作らさせていただきます。車中飯はピザパンです。前回やりましたピザはちょっと失敗してしまったんですけども、焦がしてしまったんですが、今回はピザパンということでパン生地の上にピザを乗っけて、作ってみようかなというふうに、思います。前回と同じようにフライパンで、やります。今回このピパの湯なんですけども、洞窟風呂っていうんですかね、それが有名なとこです。設備はもうフルスペックの設備が整っています。宿泊も可能です。レストランもあります。非常に綺麗です。清掃も行き渡ってます。それからスタッフの応対もすごくいいです。ここに入浴させていただきまして、それから外の方をちょっと見させていただきました。外の方にはパークゴルフ場があるんですよ。ですがまだちょっと雪があるもんですからオープンはしておりません。このパークゴルフ場なんですけども、美唄市のスポーツセンターみたくなってまして、いろんなテニスコートだとか野球のグラウンドだとかが一緒に併設されてます。また4月の終わりか5月頃になりますと桜の季節なんですが、ここは桜の名所です。かなりの本数の桜があります。去年もここで撮らせていただいたんですが、なかなかちょっと桜の満開の時期がちょっと見当つけるのが非常にちょっと難しかったんで、なかなか撮れないんですが、今年はちょうど満開の桜を撮ってみようかなというふうに、思ってます。これから車中飯を作らさせていただくんですけども、前回こう失敗したのを踏まえまして、今回はフライパンの上にアルミを引きます。サランラップじゃなくて何だっけ、アルミのラップですね。ニッパックホイールというアルミホイールを引いて、ちょっとそれをこうデコボコさせまして、直に熱がパンに伝わらないようにして、オーブン代わりにしてみようかなというふうに、やってみます。これが、室内に入りました。これからピザパンということで、ピザパンを作って、これが昼食の、代わりにいたします。ソースは家でできたソースを作ってもらったソースを持ってまいりました。このソースの成分はケチャップとマヨネーズ、もう一つ何か入れたって言ってましたけど、ちょっとそれはもう忘れてしまいました。市販のピザソースも売ってるんですけども、家で作っても大した味的には変わらないものが、できているみたいです。ウィンナーソーセージ、玉ねぎ、そして、とろけるチーズを持ってまいりました。これからこの、手をこうきれいに、一応拭きまして、それからさせていただきます。手順としてはこのパンの上にピザソースを塗ると、それからチーズを置いてウインナーをちょくちょく切って、それから野菜をちょくちょく切って上に乗っけて、フライパンの蓋をして弱い火で時間をかけて、ゆっくりやるということです。前回はちょっと焦ってしまいまして、火が強すぎたみたいです。裏の方は真っ黒になっちゃったんですけども、今回は厚手の食パンを利用して、ピザトーストっていうんですかね、それをこう作ってみようかなというふうに、思ってます。いろんなピザがあるんですけども、やはりこのソースのピザが一番美味しいようです。これから、持ってきた材料のこれはチーズですね。少し量が多めなんですけども、このチーズを引きます。
このにどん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 乗せていって、平らにならすということです。こういうチーズともう一つ四角くなったプレート状のチーズもあるんですけども、まあ、そっちでも十分できるんじゃないかなと思います。これはまあうちにこの在庫があったもんですから、これを持ってまいりました。それから、ウインナーちょうど保冷パック入れてきたんですけども、ちょうど、溶けてます。これをハサミで、ちょきちょき切って、この上に並べていきます。前回はピザカッター使ってこう4等分に切ったんですけども、今回はこれパンなもんですから、そのままかじって食べてしまおうということですんで、持ってきませんでした。まあ、一応こうやって手でまんべんなくウインナーを並べて、それから、次はこれは玉ねぎだと思うんですけども、玉ねぎを細長く、切ります。そしてこの後ウインナー、ピーマンですね、ピーマンを切って、乗せます。まあ、そうしまして、クッキングペーパーがあるんですけども、これを引いて、フライパンにクッキングヒーター、ペーパーを引いて、その上に、アルミホイルですか、それをこうぐちゃぐちゃにして引いて、その上にパンを乗っけて、蓋をして、弱い火で、時間をかけてやるということです。今回は10分ぐらいかけたと思います。弱い火で10分やったんですけど、それでもこのクッキングのペーパーがちょっと焦げてしまいましたけど、まあ、クッキングペーパーなくてもよかったかもしれません。まあ、ちょうどクッキングペーパーの焦げた匂いがパンに染み込んで、結構それもまた美味しいんですけども、でこれで蓋をして弱火で、やると、これで待ってるということです。まあ、今回食べてみたんですけども、非常に美味しいですね。焦げ具合もちょうどアルミがちょうどこうデコボコしているものですから、全体的に黒くなりません。部分的にちょっとだけ黒いだけで、非常にオーブンでやったのと同じような感じでできます。これがちょっと下の方を覗いてみるんですけども、もうちょうどいい焦げ具合ですね。してパンはもうパリパリになってます。そして上のチーズはもうとろけたチーズみたくなってます。それからウインナーは油が出てもうジュージューいってます。玉ねぎとかピーマンも、ちょうど食べ頃になってます。もう切りもしないで、これでガブガブ食べてるんですけども、非常にこれも美味しかったです。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。失礼いたします。